総員戦闘配置。敵を発見した。敵戦艦を発見。敵巡洋艦目標を貫通しました。敵巡洋艦撃沈しました。我が艦が初の戦果を上げました。
勝利は目前です。 Attention. Reporting the target position. 後方に魚雷確認。貫通しました。左舷から魚雷接近。左舷に魚雷確認。船体に亀裂が、浸水が止まりません。敵駆逐艦撃沈しました。対応完了しました。